ちなみにこのトップラッツはスクワットでこの足を作ったんですよ。負けないように走る、どうも、リアルパク今日です。はい、今回はですね、足トレですよ、足トレ。ちなみに皆さんは、トム・プラッツという伝説のボディービルダーを知ってますか？もうね、これね、ちょっと写真この辺に貼りますけど、足でね、一世風靡して、もう伝説のボディービルダーなんですよ。見てください、この足。やばいですよね、大木のごとき足に、まあ、カットがね、深く刻み込まれているという。ちなみにこのトム・プラッツはスクワットでこの足を作ったんですよ。どのようなスクワットかというと、まあ普通はね、高重量で低回数やるのか、もしくは軽い重量で高回数やるのかだと思うんですけど、このトム・プラッツね、まあベストな方法というのは高重量で高回数やることだという。でその秘訣があるわけです。秘訣がね、秘訣というのはね、なんとね、これがね、またね、すごいですよ。気持ちだと気持ちで乗り切れと。これちなみにですね、僕の筋トレの師匠である、元ボディービルミスターアジアの高西文俊先生もね、おっしゃってたことですね。非常にきつかったです。僕はね、確か120キロぐらいかな、スクワット、これをね、まあパラレルもしくはハーフですね、で50レップ連続でねやるという、すごいね、荒行を行ったこともありました、実際この高西先生のパーソナル中にですね。なのでこのなんかトム・プラッツの教えっていうのはなんかちょっと懐かしいなと思って、ちょっと久しぶりにですね、ちょっとやってみました。ちょっと動画の方入っていきたいと思うので、では行きましょう。とりあえず見てみてください。いや、やばいな。足トレ、今日は、限界まで動きましたよ。きついな。ちょっとまた終わってからちょっと解説入れていきたいと思います。ちょっと呼吸が落ち着いてからね。ではまた。はい、どうも。終了しましたよ。トム・プラッツ式スクワット。いやー、きつかったっすね。以前はね、結構高回数でやってたりしてたんですけど、結構右の膝をね、まあ、靭帯損傷して、まともに膝が、曲がったり伸びたりできなくなってから、あんまりね、回数は避けて、重量もちょっと避けてきたんですよね。久しぶりにね、高重量プラス高回数。まあ、高重量っていうほど皆さんからすると重くないかもしれないですけど、僕からしたら高重量ですね。やってみたんですけど、まあ、恐怖心はあれど、まあ、最後のね、潰れるまではね、無理でしたけどね、ちょっとね、トム・プラッツ曰く、失敗を成し遂げろっていうね、ちょっと成し遂げられなかったですね。そこはちょっとまだ、ちょっと膝の調子見ながら、ぼちぼちやっていこうと思います。
うん、失敗するとねもう二度と歩けなくなると言われてるんで、ちょっとそこは慎重にやっていきますよ。まあ、今後もちょっとあのスクワットちょっと続けていきたいと思います。怪我をしない程度にですね。ということで皆さんも挑戦してみてはいかがでしょうか。ただ怪我しないように安全第一で、これ本当大事です。怪我したらしばらくトレーニングできなくなっちゃうんですね。それでは皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。ですね、まあこの動画気に入った方はいいねやチャンネル登録の方をよろしくお願いします。またですね、このチャンネルでは、まあ、行ってほしい企画や質問などを受け付けてますので、お気軽にコメントください。それではまたね。の消える頃にこの旅も終わるかな、僕だけが僕だけに聞くよ。